中市でやってる。知らんわ。ここは知らんほうだっあれ、何歳来たんじゃん。うん、確かに。DH なかったけど。中学校。ハブさんやって。あ、そうなんだ。さん、げんこつしおるイメージしかな。ハブさんげんこつちょいそれ入れて。これでこうやってるもんもう全部終了なんですけど。た。これが消えたら終わる。見えんようになりましたね。あえてつけるか。上が下がっとるけどな。炭が入ったけど当分回るんじゃないこれね。当分もある。でもやっぱ焚き火やっぱ明るすぎちゃいけんな。これがちょうどええな。ないぐらいがやっぱええな。寒いけどな。いや、だったら朝やん。うん。朝早いかい。なんかあった。いや、福山いっぺんゴルフショップ行こうかな思って。ほんま。お風呂か。うん。朝早いよ。いいの。うん。なんね、早いってない。俺もやべえよ。 6時半だよ。6時半に行かなあかんの。いつも大体それやな。朝一だけど。それ取れたらよ。いつも自由席で帰ろうする。うん。俺一回岡山で乗り換えないけん。あ認証できません。福山7時52分。あ、7時。何時からゴルフショップ。10時じゃん。10時までコーヒー飲めりゃいい。喫茶店で。ちょうどいいじゃん。ちょうどいい。モーニングな。うち CD 顔して。意外に早かったモーニング払いって食やいい。な。なあ好きや行って食うて、その後コーヒー飲みに行け。モーニングのはしごやな。まあもう言ってしまった時点やな。やっぱちょっと責任取らなきゃいけないなし。そうやねってよな。第三者かな。だから編集。な。いうことは7時前やで。まあ7時くらい出ねえけどな、最低な。そうやな。まあでも死んだのもあれやろ。次月曜日やろ。だからほんま気に食わんと。でも俺ちょっとお土産を買わんといけんけな。いやもうその人はね、これ広島では有名なん、これ欲しいんだけど道端であったら買ってねって言うわけよ。そんなん言われたらさ、俺は買わんだろおえん。福山駅な。あったらええな。駅には福山駅ある思うわ。それだけ持ってかれてえな。普通になかなか売ってねえんだよな、こっちじゃな。福山駅にあったらええな、一番ね。焚き火あったけえな。
どうした消えるだめ。ガラケー年越しできなかったんだね。あ、そうなの。そうなんでらしいよ。2020年ぐらいかあら、タイマーだな。ら。0月0日。やば。そこまでガラケーを持つと思わなかったんだな。あれだいつまでなんだそうなん決まったんガラケーとそのね、スマートフォンのな、区別もな。今日ウランバックでサービスはまだいいけどな。そうやろ。ポケベルがこの間終わったんだだってサービスも別に 3G なだけだよな。けど、キャッシュレスどう使えないと一個もわからん。全部使えようってなるのな。結局どれも使おうとなんだ。今んとこ何も使おうとなんだ。あ、ほんまもうペイペイ登録しなきゃいけない、そういうの。買った方がいい何か入ったでも3000円ぐらいポイントがつくってヤフーの。セブン銀行とかからチャージできるよね。クレジットもできるし、セブン銀行にあるじゃん、コンビニのね、ATM から。コンビニかスーパーぐらい。遅れから払う。そうかな。ヤフーのポイントでもうヤフーの中でしか使えないよね。そう。焚き火あったけえな。いた。負担になった。どうやってこれポイントもらうの？ポイントカード。あとがつく。したのかな、やばかったりました。ちょっと白か。ダウンロードしてね。ポイントしとく。取らないよな。これで何でもないこの間ゴルフの握りペイペイ送金中。右ってはい、よくあー回れよ。そうかなだからあーでもそっちの負け分ペイペイに送る。結局何円とかって、ん割り勘がしやすいよな。結局小銭がやったら払う。ちゃんと割ろう思ったらそうなのな。
何が来たんですか。シーンってね、でもいい人おらんのかおらんよ。人探す気がないとこがあるよね。そんなの探す気はないの、その言い訳よ。リアル野球版。悪口言うけどこれだけあれやな、明るくても星が見えるってええな。冬の割には星がやって見えんかえ、な。そんなにやったら見える。こんなん見えんだ、普通にやったら。東京見えんか。取れたらどこ行くの。どこも行けば。もうダメ、引退。ロッテがフロントがうなずきゃいけるんじゃろうけど。だって現役的ではあれなんだろ、年俸 A4 だろ。ちょっと持ってみろよ、寒いな。よくやるな、俺4年間これ見てるでしょ。寒い寒い。ほっとけほっとけほっとけ。また飛び出してくりゃ。おろマジも面白いな。息やっぱしれえな。ブロックええな。眠くない。フグが焦げてきそう。シンタに課長になった時の抱負はどうだったの。今年の目標は何や。素人童貞卒業か。それはさすがに余裕はんの。なんでなんでなんかないんか、今年の目標。部下を一人でも二人でも救うみたいな。それはないか。脱サラするとかな。脱サラじゃろ。僕一人おるんだけど明らかに発達の疑いがある。でもな、得意なことだけはすごい得意なんだけどな。言うこと一個も覚えんし。
死ぬほど容量ありし。しゃあねえわ。すごいね。人類が火に気づいたってすごいね。動物は火が怖いんじゃなくて暑いのが今までない経験なんだよな。確かに暑いっていう自分の生活の変化があるのは怖いじゃんな。どうしたらそれが補えるか分からんもん。怖い。でもアホな今突っ込んでいってちゃなんだろうあれっつってあっちっつってでもやっぱ火って綺麗やな、う。こんなんだってな音楽で焼いとるだけじゃからね。でも一日やろう思ったらやっぱあれだな、なくなるな。なくなる。 5000円ぐらいだったよこのおかず。う普通の薪売ってなくてん。